本番いきます。よーい。はい、というわけでですね、我が家にもウォーターサーバーが来ました。まずこちらですね、ウォーターサーバーの上につくボトルカバー、そしてこちら2つがお水となっております。そしてこちらです、ウォーターサーバー。購入した際はこの本体とこちらがセット、そして水が別瓶に届きました。はい、ではですね、開けていきたいと思います。オープン。おー、みっちみちに入ってますね。倒します。なるほど、ちょっとこの仕組みすごいぞ。バンドを切るとですね、実は下がダンボールじゃなくてこの白いものになっておりました。ということはですね、皆さん、バンドを切るとこのままこうやると、おお、ちょっとすごい、上げるとサーバーが立った状態でご対面できるというわけですね。はい、というわけでこちらウォーターサーバーかっこいいぞい。来ましたー。手順を間違えると温水になりません。タイプ、タイプ2ですね。で、ここはまだね、押したらダメという。で、エコモードも今オフ。電源のコンセント。あ、なんかこの辺はクーラーみたいですね。はい。こちらが、あ、ここに水をね、差し込み口のところです。ほぼ同じく。おー。やっぱ白いいですね。プレミアムウォーター。というね。で、これで、スイッチオン。はい、開けてスイッチオン。そしてここでジョボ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 という。これはですね、ダブルロックカバーですね。こちらが水の受け皿となっております。こういう感じですね。と手前に出すと外すこともできます。まあ、大きいボトルを使うときはこれ外してもいいそうです。これを最後に取れば OK というわけです。いや、考えられてますね。上のトレイを開けていきたいと思います。説明書が、これは本体の説明書ですね。オープン。まあ、ここはね、クリアな感じの監督が選びました。つけてみますね。ここですね、このくぼみ、向きがありますので、取ってね、ついているので、ここにはめ込みます。はい、こちらウォーターサーバーの下に引く受け皿ですね。はい、いいですね。はい、はい、ということで、ここから剥がしてくださいとありますので、切るかね、みんな。あ、こういうことか。おお、天然のお水の音が出てます。あ、まあまあ重いですね。持ち手の部分がで、ね、テープがしっかりと固定してますので、水の音。あとはここにですね、乗せていくわけなんですけども、はい、こちらセット時にこのシールを剥がしてくださいというわけで剥がします。はい、こんな形の口になっております。水はこぼれません。このままで直接差し込みます。はい、大丈夫。はいはいはい、おい、あ、なんか音が聞こえる。お、ベコベコ減ってる。おお、すごいすごい、勢いよく小さくなってます。この状態でセッティング終わりました。こんな形でございます。カメラ OK、 音 OK、 役者 OK、 よーいスタート。はい、どうも皆さんこんにちは、監督ラボの監督です。プレミアムウォーター、今回はこちらを紹介していきたいと思います。このプレミアムウォーター、どういうサービスかと言いますと、ウォーターサーバーをレンタルして自宅まで定期的な水を配送してくれます。いわゆるサブスクですね。最大のメリットは、わざわざ重い水を買ってくることはなくなります。美味しい天然水をいつでも気軽に飲むことができます。お湯を沸かす手間が省けます。このボタン一つでお湯を出すことができます。特徴を紹介していきたいと思います。2020年ウォーターサーバー支援ナンバーワン全水源、2021年ボンドセレクション優秀品質最高賞を受賞。従来のサーバーと比べて約 50% も消費電力をカットしております。特徴としましては、ね、エコモード搭載、こちらは約 20% カットしてくれております。部屋が暗くなった時にエコセンサーが感知、温水タンクの加熱を自動で止めてくれまして、使用時に比べここで約 20% 削減することができます。こちら幅が業界トップレベルのスリムな体型です。トレイはスマート幅27センチ、置き場所をあまり選ばない設計となっております。水の温度は冷却が6度、加熱は約85度、電気料金は通常時が630円、約1日17円からとなっております。エコモードが感知しますと、その間500円に下がります。で、水の種類なんですけども、切り替えることができるんですけども、北海道にしてもなんだよね。いや、してください、お願いします。北アルプスの水が入っております。他
うサーバーメーカーと違う点、お水を加熱処理をします。この加熱処理っていいように見えるんですけども、デメリットとしましては、水の美味しさに直接関わってくる溶存酵素、こちらが減ってしまいます。このプレミアムウォーターに関してはそこはとことん突き詰めまして、気加熱処理にこだわっております。でもちょっと待って、気加熱だったら危なくないって思うんですけども、ちゃんと練られておりました。4段階以上のフィルター除菌や無菌クリーンでのボトリング、そうすることによって自然のミネラル成分が含んだ天然水をいただくことができます。水本来の美味しさを楽しめ、綺麗な山の原水と管理の行き届いた採水施設で大自然の恵みをそのまま反応することができます。お水はですね、日本人の舌に馴染みがある弱アルカリ性、赤ちゃんにも安全な軟水となっております。配送料は基本的に無料、追加する場合は別途かかります。あと、このウォーターサーバーで面倒くさいところ、こちらですね、開けてみますね。はい、毎回飲み終わった後ボトルが邪魔くさいっていう問題があるかと思うんですけども、水が減ることによって自動的にベコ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 減ってきます。ワンウェイシステムを採用されております。排水池から直接配送、飲み終わったボトルは家庭ゴミやリサイクルゴミとして簡単に手軽にひょいっとしてポイってすればね OK です。あとやっぱりね、最新のガジェットにふさわしいスマートフォンのアプリ機能と連携をしております。配送日や水の本数をアプリで簡単にリアルタイムで設定することができます。めんどくさい住所変更とかクレジットカードの切り替えとかもスマホ一つで簡単にできちゃいます。あとはお掃除面ですね、めんどくさかったら嫌なんですよね。必要なところとしてはこの部分ですね、接続部分のこちらはですね、汚くなってきたら水洗い、この辺とかちょっと飛び散るので拭く必要性があります。水をね取り替える際は水がこぼれてたらさらっとねタオルで拭く必要性がありますが、蛇口の部分なんですけども、子供がいる方もおすすめでして、チャイルドロックかかっております。そのままポッと押したら出ません。これを開けてボタンを押さなければ出ないという仕組みとなっております。ただね、監督子供がいないので、この木の屋根やと思ったのが正直な感想です。だって一回これ開けて押さなきゃダメでしょ、押してからこれをやるんでしょ、ちょっとめんどくさいな。これは早急にね、一人暮らしの方用にこの機能を省いたものがあればですね、かなり嬉しいかと思います。というわけでですね、気になるお値段なんですけども、今までウォーターサーバーが欲しかったけども、値段面の部分で大きなデメリットかなと思いました。通常は月々3974円、まあ、監督はいつも使っております。こちらの2リットルなんですけども、このプレミアムウォーターはですね、約88円となっております。ただ今回ですね、まあ、その金額じゃ監督買わないんですよ。まあ大体4000円5000円かかるかなと睨んでいたんで、ずっとね。ただこちらで3年のずっとプレミアムプランというものがありまして、こちら3年契約することによって価格がさらに下がりまして、月々3542円、まあ、約1ヶ月400円、お安くなります。ずっとプレミアムプランに関しては2リットル約82円となっております。というわけで監督こちら購入を決意しました。本当はね監督、洗濯機がぶっ壊れたんでそれを買いに行ったんですけども、ちょっとこちらおすすめされまして、まあ、この機会に購入しちゃいました。気になるお支払い方法はクレジットカード、口座引き落とし、キャリア決済にも対応しております。ポイントもつきまして、基本的には1セット2本セットで2本ボトルが来るのですが、毎回37ポイント加算されまして、約1年間ね、1ヶ月に2本頼んでいたら1年間で444ポイント貯まる仕組みとなっております。はい、であと使っててね、いやねーなー、いい日高いなっていう方ですね、解約する場合は3年コースの場合は1万5000円かかってしまいます。ただ3年契約すると解約料無料ですので、いつでも解約することができます。ちなみにこの1万5000円でかいかと思うんですけども、いろいろね他のサーバーメーカーを見てみますと、なんか乗り換えキャンペーンっていうものがありまして、ほぼこの1万5000円は創作できますので、とりあえずお試しで取り寄せてみるのはありかと思います。はい、で監督が購入しましたもの、プレミアムウォーターという商品名で、サーバータイプはスリムサーバー3というです。そしてロングタイプですね、結構でかい、まあ、ショートタイプもあるそうです。まあ、監督はやっぱりでかいやつがいいかなと思います。でそしてこのボトルカバーはアイスというですね、色です。ちなみに4色2型から選べるデザインサーバーで、この白ホワイトカラーを購入しました。カラーはですね、監督が購入したピュアホワイトの他にベビーピンク、プレミアムブラック、プラチナシルバーという商品がございます。こちらもなんとですね、スマホ一つでカラーを変更することができます。追加料金はかかっちゃうんですけども、カラー展開4色カバーが3種類組み合わせは12通りとなっております。というわけでですね、こちら今水がなくなりました。なので外します。はい、お水がもう空になりました。ここを剥がせます。なのではい、残りの水もですね、ここに入れれます。うん、はい、そしてこれはですね、もう振ることができますので、監督の地域はペットボトルとかプラのところに入れれます。これくらいにコンパクトになります。新たな水ですね、開けていきたいと思います。こうやっても傾けてもこぼれません。
を入れましたので給水されていきます。 OK ですね。トレイをつけます。部分ですね。はい、というわけでですね、セットできました。ぜひ皆さん、このウォーターサーバーで、この動画ですね、ちょっと検討材料になっていただければなと思っております。この監督ラボなんですけども、普段はですね、こういったガジェットレビューだったりですとか、好きな映画や作品のですね、レビューを徹底的にやっておりますので、もし興味がある方はですね、チャンネル登録お願いいたします。また、グッドボタンお願いします。では、また次の動画で会いましょう。よし、飲もう。そしてこちらが、ウォーターサーバーとなっております。台風は万能。上に持ち上げてください。自宅まで定期、ちょっと映ってないね。優秀品質最高賞を受賞。